こんにちは。ゆっくり霊夢です。こんにちは。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、江戸時代の二大勢力、旗本奴と歌舞伎者について解説していくぜ。いわゆる無法者と呼ばれていた、とんでもない勢力だったんだよね。戦争そのものが発生しない時代であっても、人間というのは張り合って傷つけ合うものだ。平和な江戸時代にも、特定の暴力的な思想に染まるものは少なくなかったようだぜ。徳川家のお膝元、江戸領内でも争いは起こっていたわけだね。この動画を見ると、戦後発祖の江戸時代で公然と殺し合いをしていた二大勢力、旗本奴と歌舞伎者とは、一体どんな集団だったのかがわかるから、ぜひ最後まで見てほしいぜ。それではゆっくりしていってね。江戸時代、まちまちでは幕府が戦乱の種となる事象に対して厳しい目を向けて取り締まっていた。だからこそ、大規模な騒乱が発生することはなかったんだ。でも、小規模な争いはどうしても発生してしまうよね。日本は現在世界的に見て犯罪発生率が低い国だけど、それでも毎日のように傷害事件や殺人は発生しているからな。平和に感じられても、殺し殺されというのは江戸時代にも大勢いたということだね。そのような治安悪化に一枚噛んでいたのが、旗本奴たちなんだぜ。ふむふむ。旗本奴とはその名前の通り旗本。つまり戦にあっては武士として活躍してきた者たちが自称するようになった立場の団体だ。そうなると、戦がない時代では武闘派の人間たちはフラストレーションが溜まることもあっただろうね。だからいつの間にか江戸を中心として、旗本の青年武士や奉公人、時には名のある武家の出身者らが徒党を組んで、江戸で好き放題暴れるようになっていったんだ。まるで暴力団みたいな存在だね。暴力団の原型になった団体と言えるだろうな。〇〇組といった団体名も、もともとはこの旗本奴が勢力ごとに名乗ったとされているんだぜ。そうだったんだ。無法、無頼を是とした団体で、そのいでたちはかなり派手で、江戸の街を荒らし回る彼らは町民たちからも恐れられるようになっていった。全盛期の旗本奴たちは、江戸の各地に散らばってそれぞれに縄張りとして管理していたと考えられているんだ。ということは、いくつかの団体があったということ?その団体は、主に6つ。そのため六方、あるいは六方組と呼ばれるようになったぜ。広い江戸城下とはいえ、あちこちには旗本奴がいたら外で歩くのも怖いね。でも、むやみやたらに人斬りに及ぶような旗本奴はそう多くなかったようだ。やっぱりやりすぎるとすぐに幕府の制裁が下ってしまうから、六方各団体の頭目たちも初期の頃はある程度は自重していたのかもしれないな。なるほどね。だけどやがては幕府もお目こぼしができなくなるほど、彼らは増長してしまった。六方にはそれぞれに代表者、いわゆる組長格が存在していた。その中でも特に有名だったのが、大鳥一平だぜ。一体どんな人物なのかしら?彼は1600年代前半の江戸でその名を知られるようになった人物で、まだ徳川氏が戦争に明け暮れていた頃にはあらゆる兵法を用いて勝利に貢献してきた。さらに家康存命の頃は江戸城の建設にも関与していて、戦争や天下武神など総合的にも高い能力を発揮していたぜ。ふーん、すごい人なのね。時代が安寧の世となると江戸では浪人になって、同じく戦争もなくなり敗れてしまった武家や奉公人らを取りまとめると、首領として君臨するようになっていった。特に一平が敵視したのが、江戸幕府に近しい立場を見せる武家だったんだ。どうして武家に目をつけたの?自分は浪人になったのに、しっかりと家柄を存続させている武家が気に入らなかったのかもしれないな。でも一平も、過去には徳川家の重要な人材であったのは確かだ。実はこういったことは一平だけに限らないもので、他にも出自がしっかりした者が旗本奴に転身した例はたくさんあるんだぜ。一平が江戸城の建造の際にも協力者として参画していたように、無法者集団に身を落とす前にはそもそもしっかりと働いていた者は旗本奴にも多かったようだ。中には旗本のみならず、大名が旗本奴に積極的に関与していた例もある。詳しく教えて。加賀爪直澄は、その代表例だ。この人物、茶の湯にも明るい文化人としての素養も持ちながら、なぜか進んで悪漢たちに混じっては旗本奴として振る舞ったとされている。自分は大名なのに旗本や武士崩れ、あるいはその奉公人らと一緒に過ごして気にならないというのは稀有な人物だ。さらに、実は徳川三代将軍である家光からも大変重用される家臣でもあったんだぜ。江戸を治める将軍の配下でありながら、その江戸の治安悪化にも関与していたということ。なんともおかしな男だぜ。直澄は加賀爪上杉家という家柄の八代目にあたる当主で、将軍の覚えもめでたい人物だ。
最終的には1万1500石の大名として自分の後継に家督を譲り70代になるまで健康に過ごしたとされているけど、体が自由に動く頃には街で大暴れしていたというのはなんだか奇妙な話だぜ。要するに、江戸にはいろんな出自を持つ旗本やっ子がいたということだね。東京方面に先祖代々暮らしている人というのは、特有の江戸言葉というか、ベランメイク調と称される言葉を使っているよな。映画で言えば、男は辛いよなどで見聞きできる言葉だね。実はその多くは、旗本やっ子が生み出したという説があるんだ。え、そうなの。旗本やっ子というのは普段から派手な格好をして他人がなかなかやらないようなことをするところがあったから、そうすると言葉にもオリジナリティを求めるようになっていくんだろうな。なんかわかる気がするよ。例えば相手を指しててめえ、とそしるこの言葉。実は、旗本やっ子が考案したという話だぜ。へえ。旗本やっ子は他にも、相手に感謝する際にいつしかかたじけない、という造語を使うようになった。さらに罵倒に使うほざくな。というのも、彼らが由来とされているぜ。それはびっくりだよ。他にも何々するべという、今でもたまに聞くことのある語尾も、もともとは何々するべで、ほとんど原型を残したまま関東のあちこちに定着するものになった。江戸時代というのは戦争もなく、文化も醸造される時間が多く確保されていた。そのためはたもとやっこらは争いに明け暮れる合間に、独自の言語圏を形成して楽しんでいたんだろうな。なるほどね。そしてこの言葉が、遊郭で女性たちが用いる狂話言葉の原型として、さらに活用されたようだ。やっぱりもともとは武家だったり大名だったりするものだから、言葉というものにもかなり工夫をして、これまでなかったものを生み出す努力は惜しまなかったようだぜ。江戸時代の初期、まだ260年間も戦が発生しないとは、おそらく家康ですらも言い切れなかったような時代に発生したのが、不安因子、旗本やっ子だ。この旗本やっ子に悩まされる人もかなり多かったようだけど、意外にも城下町からは旗本やっ子に対しての抑止力が誕生することになったんだ。おお、一体どんな集団なのかしら。それは、町やっ子だ。町やっ子もまた複数の組を形成しては縄張り争いに明け暮れる荒くれ集団だったんだけど、特に目の敵としていたのが旗本やっ子たちだった。旗本やっ子の六方に対してはかなり苛烈に攻撃を仕掛けたという話で、構成員は奉公人を斡旋していた業者の面々、あるいは使えるべき主を失った浪人たちが主だったと考えられている。江戸の城下で暴れ回る旗本やっ子に対して反発心を抱いた連中、それが町やっ子だったわけだね。また、町やっ子の中には文字通り城下町で育った者もかなり多くて、そういった意味では旗本やっ子よりも町民からの支持は厚かったようだ。どちらも同じ荒くれ者なのにね。同じ荒くれ者でも、地元出身のヤンキーがよそから来た転校生ヤンキーと喧嘩したら、どうしても地元ヤンキーを応援したくなる感覚が当時の町民にもあったんだろうな。確かに、そう考えれば納得だね。町やっ子の中でも著名な人物だったのが、万髄院長兵衛という人物。奥さんは奉公人斡旋業を営んでいて、長兵衛自身は多くの若い衆を率いては田元やっ子と対立する日々を送ったとされている。だけど1650年に、配下の町やっ子と敵対する旗本やっ子の構成員との揉め事を収めるために、旗本やっ子らの元を訪れたところを暗殺されてしまったんだ。なんでそんなことに、殺害された詳しい経緯は不明なんだけど、こういった事態が起きたことで、ますます町やっ子と旗本やっ子は関係性が険悪なものとなっていったぜ。あらら。ちなみに江戸時代では、町やっ子と同じような理由で旗本やっ子と対立する勢力は他にもいくつかあったようだ。その中でも目を引いたのが、たった一人で特に徒党も組まずに江戸で立ち回っていた佐々木類という名の女剣豪だぜ。わぁ、一匹狼だなんてかっこいい。自分の家柄が断絶となったから食いぶちを求めて江戸に出て、そこで兵法指南の道場を開いて生活していたんだけど、派手な羽織物に立派な刀を刺していたから町やっ子や旗本やっ子と同じように注目されるようになったようだ。もともとはどんな出自なんだろう。本来は武家だったようで江戸幕府からも対等の許可は得ていたけど、変わった格好をしていたため一度は奉行所に呼び出されている。この際に類は、別に狼藉を行うつもりはない、と反論したとの逸話が残っているぜ。つまり、暴れるつもりはないってことだね。類の死後に作られた歌舞伎の中には、彼女が実在した旗本やっ子と対立していたというエピソードを元にしたとされる演目も存在している。彼女自身の容姿については美醜に関する記録は残っていないものの、さすがに武家出身ということもあって剣術の際はそこそこのレベルだったようで、旗本やっ子に倒されたという話は残っていないぜ。
旗本奴と町奴の対立軸に、もう一つ厄介な存在が介入してしまったんだ。何何？それは、歌舞伎者と呼ばれる集団だぜ。これは聞いたことがあるよ。戦国武将である前田慶次の名前とともに認知しているという人も多いだろう。旗本奴や町奴よりも、はるかに認知度の高いワードだぜ。簡単に言えば歌舞伎者もまた、二つの派閥と同じく派手な着物や南蛮渡来のマントなどを羽織った異装の男たちだった。さらに、髪の毛に水飴を塗りたくって立ててみたり、とてもじゃないが扱えないような大きな刀を所有してみたり、肺活量がいくらあっても足りないほど長いキセルを持ち歩くなどしていたぜ。旗本奴や町奴以上におかしな格好をしていたようだね。ただ資料によっては、歌舞伎者はあくまでも旗本奴の足として、基本的に同一視する見解もあるところだ。まあとにかく、この傾いた姿勢や生き方が歌舞伎者の語源となったわけだ。へえ、そうだったんだね。そして歌舞伎者もまた、無法を働いたり喧嘩や殺人にも手を染めるなど、どうしようもない困った連中ばかりだったんだ。さぞかし上下関係も厳しかっただろうね。いや、旗本奴ほどの上下関係を作ることはなくて、徒党を組んだ相手は仲間としてお互いに信頼したり、時にはその仲間のために命を落とする者もいたとされている。もっとも、旗から見れば歌舞伎者と旗本奴とではどっちもどっちで見分けがつかないものだったようだけどな。そっか。そもそも、前田慶次がここで挙げる歌舞伎者だったのかどうか。これについては史実や逸話を見る限り、どうも事実と考えて良さそうだ。一体どんな逸話があるのかな？記録の中には、刑事が養父である前田利家を風呂と称して湯船に冷水を張っておくなど、身勝手な振る舞いが原因で怒らせたこと。さらには傲慢で酒好きの寺の和尚と碁で勝負し、勝った瞬間その和尚を殴って昏倒させるなどしていたようだ。やることがもはやいたずらの範疇を超えている。他にも、猿との別称でも知られる豊臣秀吉のいる場で、よりによって猿の真似をして踊るという命知らずな宴会芸に及んだこともあるようだ。さすがにそれはやばい。秀吉はこれぐらいでは怒らない天下人だったから難は逃れたんだけど、普通はこういったことは誰もやらないだろう。加えて自らをひょっとこさいと名乗るなど奇妙な言語感覚も有していて、旗本奴に近いおかしなセンスはあったようだぜ。随分と変わり者だったということはわかったよ。ただ、現在の前田慶次像の大半は作家の結城一郎の著作である一無暗風勇気と、これを原作とした原哲夫のコミック花の刑事による部分が大きくなっている。一無暗風勇気は小説だから細かい部分は創作も多く、実際の刑事像とは切り離して考えた方が良さそうだぜ。徳川家康は日本から争いをなくし、徳川の血族の手によって長期的に政権を存続させるため死の直前でも病身を押して政治に邁進していた。その甲斐もあって悩みの種だった豊臣の一党を二度の大阪の陣で撃滅し、もはや日本に徳川にあだなすものなしという状況を招き、その直後に天寿を全うしたぜ。そのおかげで日本から戦争はなくなったわけだよね。だけど江戸城下では旗本奴と町奴、さらに歌舞伎者が跋扈しては時として殺傷沙汰を起こすようになってしまったな。そしてさすがにこれを放置することはできなくなって、幕府は鎮圧に乗り出すこととなった。特に旗本奴と町奴は激しく対立して、町奴の代表者が殺されるといった事態も招くようになってしまった。加えて複数の勢力が発生しそれぞれが規模を拡大するようになると、それだけ犯罪発生率も高まっていったんだ。とても危険な状態だね。また、旗本奴も歌舞伎者も、その一部が辻斬りに及ぶこともあった。放置していれば罪もない城下の町民たちがどんどん殺されてしまうため、さすがに取り締まりも厳しくなっていくわけだ。旗本奴たちは自業自得という形で、徐々に幕府からの弾圧を受けるようになっていったぜ。しょうがないよね。1612年8月、まだ家康が存命であったこの頃、最初の弾圧が行われた。旗本奴の元祖にして一大勢力だった大鳥一派、総勢300人がこの夏に処刑されている。あの江戸城不審でも貢献してきた、大鳥一平の作り上げた一団だ。ふむふむ。一平も捕縛されて様々な拷問を受けたけどこれに耐え抜き、最後は奉行所を冒涜する書状を作ってしまったことで処刑が決定。品川付近の刑場で達刑を受けた一平は、この時まだ25歳。残りの300人近くは全員斬首となって、初期の旗本奴の一大勢力はこうして大幅に弱体化を余儀なくされたぜ。大鳥一派の一挙大量粛清によって、一時的には旗本奴の勢いは収まったぜ。これで一安心だね。ところがほどなくしてまたも無法に及ぶようになったから、幕府は引き続いて長期的な弾圧を余儀なくされたんだ。
1655年には大量の幕府狩り込みが実行に移されて、オサム庵の悪化の元凶であった旗本やっこらが大政捕縛された。また、1686年には町やっこも含めた捕縛劇が展開され、合計200人の不定の輩が処罰されているぜ。うわ、そんなにたくさん。数十年かけて幕府は積極的に旗本やっこを弱体化させていって、町人出身の者は獄門に処し、武家出身者には切腹を命じるなどして粛清を進めていった。加賀爪直澄もまた捕縛はされたけど、彼は三代将軍の長身だったから例外的に無罪放免に。だけど後に、改易、廃炉の浮き目を見ているぜ。まあ、殺されなかっただけマシかもしれないね。こうして江戸幕府はいずれ大きな災いの種になるであろう不埒な集団を徹底的に追い詰めて、その主要格を次々に捕まえると、身分に応じた手段で命を奪っていったぜ。結果としてこの大粛清が功を奏して、江戸は長い安寧を保つことができたのかもしれないわね。ああ、そうだな。ということで、今回の動画は以上だぜ。この動画が面白かったらチャンネル登録とグッドボタンをポチッとしてくれたらとっても嬉しいぜ。よろしくお願いします。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。